猫三昧の譲渡会、中央区立産業会館というところで行われています。はい、入り口を入ります。はい、すぐ右側にエレベーターがあって、2階のフロアに来るとこんな感じです。ちょっと入り口は分かりにくいんですが、ここですよというふうになっています。この防火シャッターみたいなやつを開けます。こんにちは。まず入り口でこのアンケートですね。これは必ずなんですよね。来た方は必ず。で、さっき気がついたんですが、10時時から30分、10時半までの間に来た方は、はい、なんか、先金もらうというか、優先されるんですね。そうですね。12時半までに来られた方はこれを、これ、はい、これを、いわゆる整理券、整理券です。はい、ということですね。はい、人気がある子なんかの場合は、はいはい、その時間帯に来ると優先的に、そうですね、12時半までの人しかもそのが優先的にということですね。はい、そうです。はい、1時までって言ってたのはその次の段階が一応用意してあるという、申し込み書とかの記入、12時半までで、その後、1時までに申し込み書を出していただく形になります。はい、ということだそうです。で、まあ、アンケートこのアンケートというのはずっと持ち歩くものですか？そうです。こちらを記入していただいて、それを保護主の方に見せていただいて、お話をする現場で。はい、わかりました。じゃあこれリポートします。そう、だから来た時もすごい。さて、そしてお気に入りの猫ちゃんが決まった場合ですね、このように相談となります。めっちゃ性格いいですよ。
動物病院で偶然会って、でも初めての子もう厳しいです。大丈夫です。大丈夫です。ペコさん。ペオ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 。